これは用意してませんでした。ごめんなさい。次はお時間のようですから、また次回また呼んでいただければ素晴らしいけど、またまたねお伝えしたいと思います。本当に下川鍋地区の皆様ありがとうございました。ありがとうございました。次回がやってまいりました。もう一曲アンコールを皆さんお願いしたいと思います。皆さん